今年の夏は暑いよね。生きてるだけで溶けそうです。あ、ペンタロウさんだ。アナゴさんにチュン太郎さん。ペンタロウさん、ペンギンだから暑いの苦手でしょ。大の苦手。夏のバイクは暑いので大変ですよね。できるだけ暑くないバイクに乗りたいね。そうだよね。じゃあペンタロウ実体験で夏行けるバイクを紹介するよ。こんにちは、ペンタロウです。猛暑がひどい最近の夏、このバイクならなんとかなるという水準をペンタロウ所有バイクやその他のバイクで分類してみます。1、無の世界 ZE1。 夏のおすすめはやっぱり電動バイク。電動は暑くないの？ほぼ無の世界。一応モーターは発熱しますが、エンジンに比べると熱量かなり低いですよね。乗った後すぐバイクカバーかけても何ら問題ないくらい。自転車みたいに扱えるんだね。漕がなくていい自転車みたいな感じだから夏のちょい移動なら最適だと思う。うちの川崎 ZE1 はフルサイズバイクだからバイク感覚で乗りやすいね。自転車感覚ならヤマハ EB のみたいに小さいのもいいね。ホンダもいろいろ出していますね。 CUVE っていうパッと見なんて読めばいいかわからないバイクも出たね。例の燃えちゃうバッテリー積んでるやつかな。同じバッテリーを積んでいるモデルがいくつかの郵便局で盛大に燃えて建物も燃えたそうです。リコールになってたやつだね。保管中に自然発火は怖いかな。リチウムイオンバッテリーは危険だよね。それはさておき、電動バイクは暑くないから体感温度がだいぶ違って夏場におすすめ。ガソリン車とは次元が違いますね。2、余裕グロム。ガソリンでも 125cc ならいけるでしょ。まあ余裕。グロムは特に暑くないね。さすがに電動と比べると熱量は違いますが、暑さはそんなに感じないよね。ハンターカブとかホンダの小さい 125cc ファミリーはみんな同じような感じ。軽いので取り回しで体温が上がらないのもメリットです。3、ほぼ余裕 GSX-S125。 同じ 125cc でもスズキの GSX-S125 は気持ち熱を感じるかな。高回転勝ち回すバイクだしね。エンジンを回せば回すほど熱は出ますから。まあでも全然余裕のある方だけどね。 CB250R。 250cc はだいたい大丈夫でしょ。そうだね。高速も乗れますし、夏の一番現実的な選択肢になりそうです。 CB250R は無難。短気筒だしね。おおむね気筒数が多い方が熱を感じる傾向があります。水冷だから猛暑でもそれほどエンジンを心配しなくていいし。 250cc 水冷短気筒は貴重だね。 W230 川崎 W230 は大丈夫。 230cc だから熱量少なそう。そうだね。ただ空冷なので酷暑の日は気が引けます。気温がここまで高いと空冷はちょっと心配。エンジン痛めつけてる感あるよね。 GSX250R。 GSX250R は水冷2気筒エンジン。短気筒より熱いのかな。そんなに暑さ感じないね。 250cc は優しいです。 250cc にしては少し重いから取り回しで少し汗かくかもしれない。夏は軽さも大事だね。グラストラッカグラストラッカーは 250cc 空冷短気筒の絶版車ですね。見た目もスリムで熱くなさそう。まあ余裕だね。車体も軽いですよね。だいぶ軽い。130キロくらいで。こういうバイクって貴重だね。現行モデルにはないパッケージングです。大きくないオフロードバイク的な感じで気軽に扱えて日頃の足にすごくいいね。 KLX230SM。 KLX は W230 と同じエンジンだよね。セッティングは違いますが物は同じです。オフロード車あるあるで排気管が上の方にあるから右足が熱いっていうバイクも多いね。 KLX もそんな感じ。 KLX は別に熱くない。着座位置が後ろ目でステップの上あたりでは排気管が奥に入っているので足と距離があるのかもしれません。 230cc とちょっと小さめ排気量なのも関係してるかもね。エストレア。エストレアは熱くなさそう。まあそうだね。 250cc 短気筒ですしね。空冷だからいたわってあまり動かさないけど。 SR400。 SR は 400cc だけどいける。
余裕かな。エンジン回転も低めで走りますしね。液パイとかやけどしそうに熱いから触るのは危険だけど。乗ってると別に平気なんだね。まあね、もちろん 125cc とかみたいに人畜無害じゃないけど。4、普通 YZF-R3。ここから普通に暑さを感じるバイクたち。 R3 って暑さ感じるんだね。普通にね、灼熱じゃないから全然いけるけど。 320cc なので 250cc よりは暑いでしょう。夏場も行ける万能バイクだね。これと MT-03 は万能バイク筆頭。 CBR400R、NX400。ホンダの2気筒400はどうでしょう。まあ普通の範囲だと思うよ。暑さは感じるよね。感じる。でもこれくらいはいける範囲でしょこれがダメな人はおとなしく250以下ですね。う。 NX400 はスクリーン性能が優秀すぎて夏はむしろ撮りたくなるかも。スクリーンとハンドガードは風カットしちゃうもんね。夏は全開で風を受けたい。 Z400。 川崎の2気筒400も同じ感じでしょうか。まあ近い範囲。暑さは感じるけどこんなもんでしょう。 CB250R とかよりは明らかに暑い。ますます CB250R って偉大だね。セロセローは 250cc ですが、暑いの？全体的には OK だけど右足がちょっと熱い。オフロードあるあるですね。排気管の具合だろうね。ちょっと足を車体から離し気味にして乗るといいかな。セローは夏も楽しく乗れそう。5、暑いけどいける SV650X。 大型は無理でしょ。一応いけるのもあって、ミドルまではなんとかなりそうです。とりあえず SV650X はなんとかなった。前傾姿勢だから体とエンジン近いよね。そう、だから直立バイクよりちょっと暑い。 X でない SV650 の方が多少楽かもしれませんね。まあでも X でも夏乗れないことはないと思うよ。 400cc クラスより暑いんでしょ。それはその通り。だから夏が苦手な人は大型は避けた方がいいね。 V 型エンジンなので後ろ側のヘッドは体に近いので直列エンジンより暑さを感じやすいかもしれません。 XSR700。 ヤマハの700シリーズも2気筒ミドルだね。 XSR700 はいけるかな。止まると多少暑いけど。走行中は暑くなさそうなイメージです。そうだね。走ってれば平気。姿勢も直立だしね。テネレ700。ペンタロウさん大好きなテネレだね。テネレは今年の夏のお供になってる。ヤマハの700シリーズはどれもいけますね。テネレはビッグオフローダーだけど排気管が上に来てないからオフロードあるあるの足の厚さはないね。むしろ大きいからちょっとエンジン遠いしね。スクリーンとハンドガードが優秀すぎて風が来ないからそこは暑さを感じるポイントだけど、おおむね走ってれば暑くないから OK。6、真夏もなんとか乗れる ZX4R。 ここからは普通に暑いバイクたち。4気筒は無理だよね。大抵暑いですね。川崎 ZX4R はギリいける。 400cc4 気筒の割に排熱優秀なんだね。買った時真夏で普通に走れてたからなんとかなると思うよ。暑いけど。止まると暑い感じ。そうだね。走っててもシートから熱が来るくらいだからテネレとかのミドルツインより走行中でも暑いと感じるかな。7、怪我するかも CB400 スーパーフォア。ここからは苦行の域に入ります。 CB はやけど報告もあるね。足はタンクから離した方が良さそうです。4気筒エンジンは普通に暑いね。 ZX4R が例外なんだね。 CB の暑さは多分普通。ペンタロウは夏は絶対乗らずに封印確定。今年3台車検じゃなかった？そう、1台は8月期限だから灼熱の中運輸支局のラインを通さないと。頑張ってください。はい。 GSX8R。 8R は暑いってよく言ってるね。 CB400 とどっこいどっこいな感じかな。ミドルツインですが 800cc 近いとさすがに辛いんでしょう。止まってても暑いし走ってても暑いし逃げ道なし。トンネルで渋滞したら悲惨だね。命の危険がありそう。完璧な 8R も夏は弱点でしたか。ペンタロウの 8R は夏の間倉庫で眠ってもらってます。Z900RS。
900は暑いでしょ。4気筒ですしね。そうだね。まあ厳しいね。でも 1000cc 弱から想像するイメージほど熱くはないかも。8、死の国 CB1300。 1300はまずいでしょ。まずいですね。まずい。シェフの気まぐれ焼き鳥コースが上がりそももは芯まで火が通る。胸もこんがりでしょう。頑張れば走れないこともないし、この夏もファイナルエディションが届いて頑張って走っている人たちもいるけどね。う。皆さん熱中症には十分注意してね。 SCR950。 空冷 V ツインは厳しそ厳しいなんてもんじゃない。横置き V ツインエンジンは後ろ側のヘッドがほぼ足に接触しますからね。芯まで火が通るどころか黒焦げになりそう。う。こっちは鶏の丸焼きだね。4月くらいでも本格的に暑いから。冬限定が良さそうです。ハーレーも灼熱ネタは鉄板だよね。ハーレーも空冷 V ツインが主流だからね。9、夏の暑さをしのぐ方法。バイクのヤバさ加減は分かったけど、暑さを和らげる方法ないかな。去年から検証してるけど、やっぱり最適解は保冷剤。保冷剤を直接体に着るベストですか。いろいろグッズあるけど、これが一番涼しいのが確定だね。冷却効果は間違いなさそ水タオルの気化熱冷却も有効ですね。その2つが確実。物理最強。う。ペルチェとかは猛暑には弱いもんね。保冷剤の持続時間はどれくらいでしょう。だいたい2時間が目安。1回に 4,5 個使うから走る時間によって予備を持っていくのがいいね。持って行っても溶けちゃわない？前にも紹介してるけど、ロゴスのハイパー氷点下クーラーがおすすめ。保冷剤1日持ちますか。ぎっしり詰めれば十分持つから平気。サイズいろいろあるみたいだね。ペンタロウはハイパー氷点下クーラー S を使ってて、これだと33リットルのトップケースでも普通に入るし、三角形に圧縮もできるから割と使いやすいよ。保冷剤ベストとハイパー氷点下クーラーの組み合わせなら猛暑も乗り切れそうです。カーゴパンツのポケットにも保冷剤入れれば足も結構快適で全身冷却完成。これで夏のバイクも快適になるね。そういえばペンタロウさん土地狂って CB1300 台買ってたよね。今年も平常運転。それでまた20代に逆戻りって言ってましたね。なぜか減らないんだよね。最近テネレ買ってたよね。そうそう、テネレ最高。ということは21台なんですね。そうだっけな、どうだっけな。重症だね。暑さでラリってますね。ラリラリラリー。今回こちらの世界のペンタロウは暑さでラリって増殖中のようですが、夏のバイクは熱中症にくれぐれも注意してください。保冷剤ベストで全力冷却が間違いないのでおすすめです。よろしければ高評価、チャンネル登録をお願いします。ラジオチャンネルでバイクの小話、メンバーコンテンツでプライベートな話をしているので、よろしければそちらもご覧ください。続く。